あの復興市場っていうのが、まあ、稚内にできまして、そこを作るにあたって、まあ、稚内漁業の町っていうイメージが強いんですけど、実は酪農のイメージも、イメージというか酪農の町でもあるので、市の方からまあそういうことを、農業に牛乳に関する施設を作らないかっていう話が農協の方にありまして、まあ、そこで農協、両農協、当時の沼川農協と稚内農協が低温殺菌の牛乳製造の設備を作ろうと。でこれを使って稚内が牛乳酪農の町でもあるんだってことをアピールしようっていうのが、まあ、きっかけです。牛乳を作るにあたって、まあ、そのいろいろ選択肢がもちろんあると思うね。豊臣牛乳みたいに大規模なプラントを作って全国に売り出していくっていう方法もあるんですけど、まあ、場所も小さいしお金をそこまでかけるわけにもいかないと。で低温殺菌でノンホモ牛乳っていう製法ならば、まあ、設備が少なくです、設備投資が少ないし、まあ、なおかつお客さんにアピールするポイントにもなるんで、まあ、その方がいいだろうと、そういうことでできました。低温殺菌っていう方法とノンホモ牛乳っていうこの2つを組み合わせてしまうと大規模に作るのは非常に難しい。あの製造の面からもコストの面からも流通の面からも、まあ、非常に難しい牛乳になります。低温殺菌牛乳ということで、まあ、あの消費期限を短く設定しなきゃいけない、流通する販路が狭くなってしまうというのと、ノンホモ牛乳ということなんで、あの、まあ、分かる通り油と水は分離します。で牛乳には油が含まれてるんで、普通に置いとくと本当は油が、軽い油が上に上がって重い水が下に下がる、分離する、分離するっていうことはやはりあのどっかに運んだ先で分離される牛乳は使いづらいっていうことなんで、まあ、その面でやっぱ非常に扱いはしづらい牛乳。そうするとまあ売れる期間が1日2日ぐらい、まあ、それが限界かなっていう、そういうので非常にまあ売りづらいっていうのはやはりまあ しょうがないといえばしょうがないんですけどあります。通年通して置いてもらっているスーパーさんもございますし、まあ、夏場稚内観光のお客さん結構来ますんで、フェリーターミナルですとか、あの岬の方の宗谷岬のお土産物屋さんとか、そういうのは置いていただいてます。パンを作る時とかお菓子作る時には使いづらいとは思うんですけど、やはり稚内牛乳、地元のブランドであり地産地消であり、でまあもちろん美味しいと言っていただけてる天王さっきの牛乳ですので、そういう理由で使ってもらってるっていうのはございます。限定ではないんですけども、作ってそれを売って、作って売ってっていう、そういういう感じでやる商品ですよね。自分が行ってその冷えてるタンクから抜いてすぐ店の方に運んでっていう、そういう処理をしますっていうことでないと、いつタンクから抜いたんですかとか、そのタンクから抜いたのは誰ですかとかいうところで目が届かないところになってしまうと不確定な要素が増えてしまいますんで、やはりそこら辺は行って抜いて運ぶっていうことはやってます。農家さんにこんだけ今日は抜きました、まあ取りましたというのと、あとはその関係する、まあ、今でいうと北連さんですとか、まあ検定協会っていうのがあるんですけど、そこに今日はこんだけ収入しましたとっていうのを報告してます。冬場の方が濃いです。同じ値段でも冬場の方が濃いですね。成分無調整の牛乳、まあ、売られてると思うんですけど、その裏側に見るとそのデータグラフが大体ついてるんですけど、あれ見ると、まあ、さっきの
話じゃないんですけど、夏場に薄くなって冬場濃くなるっていうのが書いてある。冬場は、まあ、もちろん草ないんで、あの乾燥した草を食べるわけです。ってことは乾燥した草は水分が少ないんで栄養が凝縮されてるんです。干し椎茸みたいなもんですか、凝縮されてるのを食べたくさん食べるんで、まあ、水は飲みますけど栄養分がたくさん入るんですよね。正直言って自分食品の大学で食品を習ってたんですけども、その時には低温殺菌も高温殺菌もほぼ変わらない。どちらかというと低温殺菌だと、完全に殺菌できない菌もいますんで、高温短時間殺菌の方がいいだろうっていう風な感じで習って、でまあ今までいたんです。ただ実際問題飲んでみますと、体にいい悪いっていうのはもちろんその人それぞれ研究もあると思うんで分かんないんですけど、味に関して言うとやはり低温のノンホモ牛乳の方がより自然に近いと言いますか、美味しく感じられる牛乳ではあります。低温か高温かで言いますと、高温殺菌の牛乳はやはりちょっと焦げ味と言いますか、味の最後に鼻につくような、子供がよく牛乳嫌いだっていう一番の理由かなんか、その臭いとか鼻につくっていうのが、低温殺菌ですとタンパク質の変性を抑えられるんで、それも臭さがない分飲みやすい牛乳になります。子供が飲むと今まで飲んでた牛乳と違う、美味しいと言ってくれる牛乳です。